今ね、養子縁2なんですよ。でもここ来た時には介護2だったのね。それがおかげさまで3年過ぎてそこまで進んだから、やっぱりここがなかったら今がないと思います。本当の話だから本当に安心感があるんですよ、ここは。看護師さんもしっかりしてるし、スタッフも明るいし、利用者さんもね結構仲いいし、だからここに来るとみんなほっとしてるんじゃないですか。